Life is Strange Before the Storm、 今回やっていくんですけども、いやー、前回ね、本編が、クリアまで行きまして、今回やっていくのがですね、ボーナスエピソードさよならというですね、クロエとマックスの幼少期をもう一度というか幼少期の、エピソードがあるっぽいですね。ということで、早速行きましょう。わ、海賊の国旗になってる。国旗じゃねえか、海賊旗か。いやー、ちょっとこのボーナスエピソード楽しみだ。これはクロエの家かな。お、待って、ダイナマイト？人形がくくられてる。お。いいか。うん。でも、おばさん怒らないかな。わー、なんかクロエも、バレない。クロエじゃない。マックス、久しぶりだな。床が穴開いたら気づくでしょう。科学を信じろよ。たまに爆発するけどな。おい。本当にクロエはね、子供の頃から幼少期からもういたずらっ子っていう感じがするね。危ないよ。うわ危な。やばい、マジで最高だわ。信じられない、すごかった。あ、そうか、これは今までクロエを操作してたけど、今回はマックスだね。すごかった。本当最高だったね。爆発ってどうしてこんなにすごいの？なんで子犬は可愛いの？みたいな当然のこと聞くなよ。おばさんはそうは思わないだろうけどね。いらないものを処分しろって言うからそうしただけ。でもそろそろちゃんと掃除するかな。私はクローゼット片付ける。マックスも捨てるもの見つけたらあっちのゴミと一緒に置いといて。おお、スクエアエニックス始まりました。マックスと人生の半分はクロエの気がする幼少期の気がするじゃないか。エピソードでございます。それも今日までだなんて。で、エピソードの名前がさようならってあったから、マックスがこのアルカディアベイをあと数日で私の家族がシアトルに引っ越す。だね。次にクロエに会えるのはいつになるかわからない。あと数日。今日こそちゃんとお別れを言わなきゃ。まだ言ってないの？でも一体どうやって切り出せばいいの？なるほど。ボーナスエピソードさよなら。クロエの片付けを手伝おう。お、鏡だ。この部屋をじっくりと見れるのも。鏡ってここにあったよね。あ、身長の確認。ここ最近はクロエに負けてるけど、成長期が来たら巻き返すもん。あ、クロエのが背高いもんね。そして引き出し、お、開けれる。お、捨てるがあるね。このキャンディーもういいんじゃない？さすがに汚いよ。一緒に最後まで食べるって決めたろ。諦めんなよ。舐める、捨てる。よし、舐めてみよう。そうだね。よし、絶対いつか完食してやる。でかいキャンディーってこと？なんかポイしたけど。パーカーを。クロエが何年も着てるお気に入りのパーカー、間違えてここに入れちゃったのかな。取っておく。はい。ああ、これちょっと捨てちゃうことになっちゃうぞ。何してんの？お気に入りのパーカー、
間違えて入れちゃったんじゃないの？いや、いいんだって。穴だらけだし、もうボロボロだ。それでも今まで着てたのに。いいんだ、マジで。まあいつまでも取っておくっていうわけにもな。いかんからな。そして、お、スケボー、本棚。クロエったら、昔の教科書とか、昔の教科書ね。それから、スノボ、じゃない、スケボ。進めてくるけど、写真だけでいいかな。写真な。ここは、お、これ捨てれる？アイドルグループのトレカは？ちょっと恥ずかしいもん。でも笑えるだろ？整形してやったしさ。あ、落書きね。クロエが全部に落書きした時のこと？あの時本当に怒ったんだからね。それでも友情は消えなかった。つまりこいつらも消えない。じゃあ取っておく？取っておくのね。それから、お、4コマ漫画。これずっと壁に貼ってあるけど、最後のコマがどっか行っちゃったんだよね。ドクター・クロエンシュタインは無事なのかな？最後の一コマがどっかに行ったと。どっかあるんじゃない？山積み。おばさんにこの中から寄付できる服を選んでって言われてたんだけど、結局ファッションショーごっこしかしてない。この、なんかあったよね。本物より架空の動物が好きだった。ボンゴは別だけど。それなんかチケット。親の付き添いなしで行った初めてのライブ、楽しかったな。本当なら来月も行く予定だったけど。そのライブ最高だったな。本当にライブな。次行くやつのために練習してんだ。どう？話を切り出さんとな。なんかある？もちろん。もちろん。エアギター練習してるよ。すごいじゃん。本番が楽しみだ。じゃあ片付けに戻るよ。いやー悲しいね。捨てる。これなんだ？ボードゲーム？何してんの？これとかいいかなって。絶対ダメ。毎回マックスが負けるからって捨てるなよ。何言って、何年もしてないじゃん。クロエ、このゲーム何年もしてないし、ピースも半分しかないよ。ダメダメ、捨てるなら私に勝ってからな。ん？なんだ？戻せと。結局何も。一通り見たし、クロエと話そう。何も捨てる気ないんじゃ。何も捨てる気がないみたいだし。じゃあクロエと話しますかね。まだなんかあると。でも合格通知。おじさんとおばさんきっと大喜びしただろうな。ブロックウェルアカデミーね。合格した時か。はいはいはい、いいじゃん。クロエがブラックウェルの生徒だなんて信じられない。学校どう？授業は面白いよ。先生は頭いいし、実験室も設備が充実してるしね。そうかそうか、もう科学が大好きだもんな。やっぱり嫌な感じのお金持ちだった？普通だよ。追求追求。クロエ、隠し事が下手すぎるよ。何かあったの？別に、ただ私は普通の人といたい。マックスみたいな普通の人。ありがとうかな。悪い。褒められてんのかそれ。気取ったやつらは嫌いなんだ。マックスは違う。これな。爆竹の残骸。さっきの最
こんな実験する子、世界中探してもクロエしかいないよ。かなり危険だけどな。まあ、あ、カメラ。あれ？これっておじさんのカメラでしょ？パパがマックスにって。いつもよだれ垂らしながらカメラ見てるからさ。よかったな。おじさん最高。まあね、本人には言うなよ。調子に乗るからさ。練習が必要だな。おお、気に入った。撮ってすぐ出てくるやつね。何式っていうか忘れたけど。もうダメ、片付けは終了。あとは自分で捨てるものを決めて。ママが期待してるほどじゃないけど、できることはやったよな。だね。これで今日一日好きにできる。部屋も片付けて身も心もすっきりしたし、何して遊ぼうか。ん？クロエに引っ越しのことを伝えたらいいのかな。でも一日遊んでからゆっくり話すのもありかも。今言う。いや、あと可能性は無限大だね。何か考えはある？それが実はあるんだな。マックスが来る前に部屋で見つけたんだ。ん？びっくりするぞ。何これ？これなんだかわかる？海賊関係は間違いない。わからないけど、海賊ごっこしてた頃のかな。相変わらずすごい推理力だ。5年前のテープだよ。昔のうちらから今のうちらへのメッセージ。へえ。8歳の頃ってこと？すごいね。どんな声してたのかも覚えてないや。聞いてみるか。やあ、未来を後悔するものよ。この音声ログはアルカディアの海で最も恐ろしい海賊たち。青ひげ船長と。嘘でしょ。バカみたい。お宝を探しているのか。もしお宝が欲しいのであれば。そこにいるのは2人の可憐な女海賊か。パパあっち行って、今大事な計画中。計画か。じゃあ後にしよう。すまパパ。すますま。あと5分でご飯だ。手を洗えよ、ちびっこ海賊ども。たくもう。とにかくお宝を探しているのならいい情報をやろう。だが気をつけろ、道のりは非常に過酷な道だ。バカだ。プライス島のお宝を見つけるには青ひげ船長の手記の中から地図を探すのだ。その地図だけがお宝まで導いてくれる。だが気をつけろ、2回目だけど、純粋な心を持つ者だけがお守りの示すものを見ることができる。お守り？幸運を。バイバイ。おー。今のバカみたい。もうバカみたい。何考えてたの？5年も前だもんな。かわいいじゃん。まあとにかく今日の予定は決まり。宝探し。宝探しだ。宝探し。外とか出るの？さっき言ってた青ひげ船長の手記ってのが何か分かったかも。ん？スケッチブックだ。海賊の絵が全部書いてあるやつ。あ、なんかあったっけ、スケッチブックって。そう。さて地図は。地図。青ひげ船長と女海賊マックスシルバーの所有物。うん。地図。アルカディア号。お。おー、マックスシルバー。
猫ちゃんもいたんだね。うん。地図どれ？ページが破かれてる。これか。これが地図かな。マックスが全部書いてるってことか。ねえ、これページが破られてる。これが地図かな。だとしても捨ててはいないはず。もしかして他の絵に混じってるとか。どっかにあるかもな。さてと、地図を探しますか。ん？これ怪しいんじゃないの。シェリー先生の授業中はクロエとたくさんお絵描きしてた。地図はその学年の教科書とかに挟まってる。これはじゃあ小学校の頃か。となると、どっかに混じってる。さすがにないか。てかめちゃくちゃいろいろ書いてあるな。マクシーン・コールフィールドとクロエ・プライス。マックスとクロエ、二人は親友同士で学生です。授業中、窓のところに可愛いリスがやってきた。とっても可愛いリス、撫でてみますか？リスを撫でる8ページ、撫でない3ページ。あ、すごいね、なんか。8ページ。あ、噛まれた。あ、噛まれておしまい。早っ。あ、写真撮れる。動かないで。いいアングルだから。照れんなよ。一緒に写ろうぜ。一緒にと、写ると。カメラマンも被写体もこなせる。多彩だな、マックス。まあね。そしたら地図がどっかにあるんじゃないんすか。あるとしたら、あ、ここ怪しくない？教科書のどっかに挟まってるとかね。え、当たりじゃないか。これだ。わあ。クロエの秘密の場所、クラキ洞窟、宝島、プライス城。いろいろ思い出してきた。パズルかなんか作らなかった？望遠鏡とお守りが必要で。クラキ洞窟の中に隠した。つまり屋根裏だ。うわ、なんでそんなことしたんだろう。8歳からしたら屋根裏は怖い場所だったから。まだあるかな。まだあるかな。多分ね。掃除されてなければだけど。それじゃあ、お守りと望遠鏡を手に入れたらお宝の場所がわかるんだよね。多分だけど。とにかく私はガレージから望遠鏡を持ってくるから、お守りを探して海賊船で合流な。もしかしてブランコのこと？海賊船だったろ。青ひげ船長と女海賊マックスシルバーの復活だ。クロエ、やる気満々。これが最後の日なんだから、せめて壮大な冒険で終わらせよう。壮大な冒険でな。屋根裏行くの？クロエはお守りを屋根裏に隠したって言ってた。あ、ここか。掃除用具入れの中だ。あ、ここ入れるんだ。へえ。掃除用具入れの中に入り口があると。はしごかなんかあんのか。ここだね、暗き洞窟。おお。私の身長じゃ入り口に届かないよ。何か乗れるものを探さなきゃ。乗れるもの。この辺にあるものを使えないかな。箱動かす。わあ、すごい、ここ入れるんだね。え、その台でいけるの？届かんよな。まずはここから。次はこの上に積めるものを探そう。
詰めるもの、工具箱、こんなとこにあんな。歯ブラシ入れ、戸棚また開けれる。この戸棚の中身はいつまで経っても変わらない。そんだけか。あ、海賊タオルあるね。ただ本積んでもあれか、ちょっと危険か。あ、ベッドの位置が変わってるわ。箱の上にもっと積めばいけるかもしれない。そうだよね、箱の上に。わあ、いっぱいあんな。ニコチンガム。ブラックウェルの校長がおじさんたちと面談。面談。何の話だろう。言動が非常に気がかり。ああ、なるほどね。ちょっと問題児扱いはされてんだな、最初から。あ、これいけるじゃん。もう少しだ。あとちょっとで手が届く。これよりもさらに積んでくの？きつくね？おじさんはいつも家を改装してる気がする。いつも改装？何年か前に転んでここを折っちゃった。へえ。でもクロエが代わりに怒られてくれたんだよね。最後まで私のせいだって言わなかった。最高の友達。じゃあこの折れたやつあれか、ワンとかでも見れるかな、もしかしたら。そんなでも気づかんよな。あ、本詰めるね。これならいけるんじゃないか。これできっと届くよね。登る。さあ、屋根裏はクモちゃんがいる。やった。おお、屋根裏で、すごいね。中腰ぐらいなれるぐらい広いんだ。うわあ、物だらけ。どうやって？お守り。クロエったらあんなところに隠して、なんとか向こうに行かなきゃ。古いテレビ。ちょっと待って、まずあれ写真撮れるから写真撮っちゃおう。いいんじゃない？これ写真、あ、コレクションが見れるけど、あ、でもそんだけか。古いテレビ。リトルフットを見たとき、巻き戻すのに永遠かかったんだよね。あ、これ押して。これなら間を通れそう。進む。あるぞ、お守り。そしたら、お、水槽。懐かしいな。クロエはキャリコジャックが死んだ後、もう金魚を飼いたがらなかった。金魚飼ってたんだね。これなんだ。私こんなにマッチョでよかった。じゃなかったら家具動かすの大変だもんね。お、これ弾ける。引くぞ。
はい、立ち止まらないで。あぶつけたな。まあでも10代のパワーで、ん？押す？あ、これ？違うな。あ、ドレッサー引く。すごいものがいっぱいあるね。捨てたらいいんじゃないの、別に。よし、いい感じ。こんなに屋根裏にいっぱいものがあったらさ、こっちに引く。引けるかな？これで通れるでしょう。よし、あ、トランク。開ける。当時のものが残ってるかも。ん？何が入ってんだ？おじさん、ヒッピーだったんだね。服とかか。これ何？うわ、すごい。カメラか。いろんな思い出を撮ってきたんだろうな。カメラがありの、お、なんだこれ。マックスシルバーのアイパッチ。おお、持っていこう。今日にぴったりだ。よーほー。おお、いいんじゃない。んで、待て、お守りは、あ、やっぱこっちか。え、これ押せんの？結構重いな。あ、引いてから押してこれを引くと。そういうことじゃない？空っぽでよかった。通れるか？え、もう一回引く。これで通れるんじゃない？お、いけるぞ。進む。お守りまでもう少し。たどり着いた。到着。よし。取る。もらった。これなんていうかすごいのかな。どうやって使うんだっけ。しっかり立て。ん？お。やったぞ。屋根裏からなんか見れるの？様子を見える。私の親友、久しぶりに屋根裏に来ると変な感じ。昔はあんなに怖かったのに。子供の頃は自分を傷つけるものだけが怖い。でも大人になっていくと大事な人を傷つけることの方が怖くなる。あと雲も。観念しろこの野郎め。ああ、寂しくなるな。寂しいな。こんなまだ十何歳だ？若いのにさ、離れ離れになっちゃうのは。何ぼーっと見てんだよ。
自然に振る舞う本音を言う、本音を言う、ここでクロエは本当オンリーワンだね。はい、クロエが親友でよかったって思っただけ。当たり前だろエモ少女。お守りはでかした。じゃあ早くお宝を探そうぜ今行く。いいなあ。さあ、そしてお宝探しといってもどこに行くんだ。あ、でブランコってそこのブランコか。暗き洞窟を突破したな。さすがマックスシルバーだ。お宝を探しましょう船長。早くお守り見せてよ。クロエ大興奮だ。早くお守りを渡さないと板渡りの刑にされそう。さあ、そして、お、なんだこれ。飛び込めるくらい溜まってたらよかったのに。あー、落ち葉な。まだ9月だ。あと何週間かすれば飛び込める。そうだね、あと何週間。あと何週間な。もうその頃にはいないけど写真撮ろう。ねえクロエ。おう。陸地だ。陸地だ。完璧。いいんじゃない。じゃあお守り渡すか。ちょっと待った。なんだ。止まれこの無礼者。船に乗る前には船長に許可を取る必要があるだろうが。船長許可を。偉大なる青ひげ船長、乗船許可を。よーかろう。お守りをお受け取りください。よし、確か、くそ、くっつけ方を忘れちゃった。待ってて、何か探してくるから。くっつけるの。ありがとう。お守りを望遠鏡に貼り付けたらお宝は私たちのもの。お守りを望遠鏡に貼り付ける。あ、投げる。たくさんの時間を過ごした場所、見慣れた光景。落ち着くな。どこに投げる？今こうして遊んで昔のお宝を探してるけど、クロエに引っ越しの話ができないのはこの一時を台無しにしたくないから。一体どうすれば。あった。おお。オス。私はメスだ。間抜け、オタク。間抜け。いやー、間抜けでしょう。ドジ。アホ。アホ。そっちがな。マックスコールフィールド。何？クロエプライス。あんたは最高。それだけ。どうしたの？どうしたの？クロエらしくない。今日はいい日だなって思っただけ。うちらマジ最高だなって。はい、この話は終わり。お宝を見つけるぞ。よし、そしたら、お、吸い殻？これなんだ？ボンゴのお墓。クロエはずっと落ち込んでた。あ、ボンゴってあれ、うん？犬？でも金魚飼ってたんだよね。金魚？あ、鼻つむ。
ああ、お墓に花を。安らかにね。もうあれやな、いろんな感情がぐちゃぐちゃになってきたな。マスキングテープいいんじゃない？これでいいか。よし、お宝にまた一歩近づいた。一体何なんだろう。これ取り付けてあげればいいはずだよね。テープを渡す。遅かったな。探し物は見つかったか？海賊テープ。青ひげ船長、七つの海で一番くっつくテープを持ってきやした。よくやった我が友よ。昔を思い出すなマックス。いつかアルカディアの海を支配しようぜなんて言ってたの覚えてる？ずっと海賊でいられると思ってた。ずっと海賊だよ。もう大きくなっちゃった。もう大きくなっちゃったね。もう大きくなっちゃったから。でも少しの間だけ子供に戻るのも楽しいよ。ああ、じゃあお願いしますよマックスシルバー。私が？本当に？もちろん。ほら、お宝の方角を教えてくれよ。なんか見えるか？これどうやって使うの？レンズの絵だ。何かとぴったり合うはず。やってみるね。レンズの絵。絵を何かと合わせればいいんだよね。ほう。ああ。回転。この絵とぴったり合う場所は、ここじゃないの？どこだろう。なんかバッテンが見えるな。これなんだ？あ、どこにも合わない。ん？持ち方がいけないのかな。じゃあ一回ぐるんとしてみるか。あ、ん？旗があるよね。でもこの三角が分かんねえな。この角度っぽいけど。この角度っぽい。あ、ここか。あ、あ、これだ。分かった。これだこれだこれだ。さすが。どこだ？ここ？右右右。じゃあ右に一歩。違う違う、向かって右。私から見て、あんたの左？私の右。私から見て右。オッケー。ん？あれ？そっち。結局。そうそう、私の方に来て。お、そこだ。そこ。うわ、嘘、なんかあんの本当に。
本当になんかあんのか。お、音がしたぞ。あれ、こんなのうちら埋めてないよな。なんだこれ、なんか変なの埋まってたな。何なのこれ、わかんない。開けてみよう。おお、ブラッディ・ビルより。誰、ちょっと待ってて。なるほどこれはおじさんの仕業かな。まあそういうことかな。よう海賊ども、俺は海賊王ブラッディ・ビルだ。なんだこれこれを聞く頃には俺がお前たちのお宝を掘り起こしたことに気づいてるだろう。だが何一つ取ってないから安心しろ。むしろお前たちが当分お宝を取りに戻らねえと思って雨風をしのぐための細工をしておいて。なるほど。早くタイムカプセルを開けたいだろうからそろそろ切り上げよう。最後にこれだけは言わせてくれ。ブラッディ・ビルはお前たち二人をとても誇りに思ってるぜ。ほや怒りの手入れを怠るんじゃないぞ。そして忘れるな、本当のお宝は友情。はい、大学費用の預金プランだ。預金プランもう、ああいいんじゃないらしくて。それがもともと埋めたやつだね。まあ確かにこのままじゃダメになってたかも。なるほどな見て、イカのビリー生きてたのかやばすぎ。本当にタイムカプセルみたい。へえ、まあ、でも5年とかじゃないの。クロエ見て、お互いに手紙書いてる懐かしいな。クロエ読むぞ大きくなっても親友と一緒に毎日楽しんでいますか。だってさ、かわいいな見て見て、うわ、マクシーンって。ん、ああ自分か。2003年6月27、今夏休み中。未来の私たちへのタイムカプセル作ってる。テーマは海賊。探すの楽しかったでしょ。それじゃあ今の私が好きなものを紹介する。アラビア馬、カワウソ、ロブスターロール、コーヒー味のアイス、好きな授業、図工科、図書の時間、マックス、クロエがリカか。はいはいはい、親友お互い。あなたはどう？もう12歳になった。もっと大きいかな。食べ物や映画はどういうのが好き。今日はここまで。大きくなっても親友と毎日一緒に過ごしていますが、愛を込めてマクシーン・コールフィールド私のはなんて書いてる。これクロエらしいな。2003年からこんにちは。私たちが毎日どんな風に過ごしているか書いてみた。どれが本当かわかる？同じ学校に通ってて、お昼は一緒に食べる。週に一回はお泊まり会をする。しょっぱいプレッツェルが好き。どっちが先にペットを飼えるか競争してる。大きくなったら一緒に暮らして。家を全部金色に塗る。多くの敵と戦ってきたけど、いつもお互いのことを守ってきた。もし全部って答えとしたら大正解。永遠に友達。クロエ・エリザベス・プライス。あ、クロエ・プライス、エリザベスついてんだ。いやー、可愛かった。可愛かったよ。うわ、マジだ。ベタベタじゃん。いいと思う。ならいいけどさ。これすごいな。全部じっくり見たい。
こんなに散らかしておばさんに怒られない？さあ、もう帰ってくる頃だけど。マックス、これ覚えてる？大好きだった。何書くかな？ん？思い出がいっぱい。うわ、全部じっくり見たいな。あ、漫画のコマじゃん。これってクロエの部屋にあった漫画のコマ。うわ、黒い。うわ、なんか燃やされてる。そして、すごいな、クロエは昔から面白いことを考えるのが得意なんだよね。世界一座り心地のいいサドル。車輪からプロペラにギアチェンジする。フレームウィンフィンガー、火打ち石、内金、サンシャインレーザー、ここから太陽と光が入る。光を集める鏡とレンズ、レーザーが出る光の取り入れ口を開ける。未来予想。思い描いてた未来とは結構違う。わ、未来を予想するのは難しいし、今を楽しむ方がいいのかも。南極に行った。妹か弟がいる。あれ、両方いないよね。いないよな。学校でうまくやってる。テープはいいとして手紙も見たね。イカのビリー、また会えて嬉しいよ。なるほどね。カプセル、この容器なら100年経っても中身は無事だね。すごいな。あ、スノードームだ。風呂、例のスノードームな。鹿の、ほら、綺麗な雪を見せてあげる。うん。で、ここになんか書いたもんな、蝶々。本。さあ、クロエと話しますかね。ん、なんか、お、開ける。この写真を今ここで再現できないかな。あ、ジャンプした瞬間に撮るやつな。お小遣いに関してはクロエの方がよっぽどちゃんとしてる。お小遣い、おだちん。さあ、座りまっか。独り占めしないでよ。どいて。いやだね。あ、いい靴履いとる。マックスもいい靴履いとるな。さあ出ようか。話しますよ。じゃあ、まだ見ちゃダメ。え、見ちゃダメ。ああ、そう、あっち行け。あ、写真撮る。あ、帽子ここにな。お、どうした？写真撮らない？帽子かぶって。じゃあ頭を後ろに傾けて腕を前に。最高の笑顔でね。こう。完璧。じっとして。可愛く撮れたよ。いいんじゃない？マックスの腕がいいんだ。まだ黒い件話せてない。これを見終わってから話せばいいよね。見終わってから、あ、終わりましたか？どうした？絵の調子はどう？今仕上げてるとこ。タイムカプセルは見終わった？うん、見終わったよ、一応。うん、多分。ちょうどよかった。私も終わったところだ。ほら。はあ、ボンゴが恋しいよ。
あ、ボンゴって犬か。花をあげてるの見たからさ。優しいな。もう、クロエ、もしかしてずっと私を描いてたの？ちょっとちょっと、何泣きそうになってんの。しっかりしろって。おじさんとおばさんが帰ってきたら二人きりになれないし、クロエに引っ越すことを伝えなきゃ。なあ、これからどうする？一応私に考えがあるんだけど。ダメ、今話したら台無しにしちゃう。晩ご飯食べていくっしょ。クロエだって聞きたくないかも。感傷的になるの嫌いだし。切り出そうだ。でもマックス、切り出すぞ。シアトルに行くだけだし、私がいろいろと考えすぎてるだけだよね。話す、ここで話す。クロエ。マックス、話したいことがあってね。うん。私ね、もうすぐ家族でシアトルに引っ越すの。ねえ、3日後だろ。あれ、知ってたの？知ってたんが。話すからね。ああ、そういうことかい。うちの親は私から話すべきだって。あ、そう。まあしょうがないっしょ。ママとパパは隠そうとしてたけど、そういうのに。ああ、知ってたんか。心配すんなよ、大丈夫だって。ほら顔を上げろ、世界が終わるわけじゃない。どうして知らないふりしてたの？いやー、もっと早く言えばよかった。もっと早く言えばよかった。もう私最低だよね。マックス、いいってば。今朝言おうと思ったんだけど、なんだか罪悪感があって。それでよかった。今日一日しょげてただろうし、だから私も言わなかった。それにマックスこういうの苦手だろ。だから触れないでおいたんだ。ほら、今日は楽しい思い出だけで終わらせよう。いないと不安。連絡するし、連絡するしってしてねえんだよな。マックス、忙しいからってな。クロエがいないと不安。クロエがいなかったらと思うと不安でしょうがないの。何言ってんの、大丈夫に決まってる。離れ離れでも私とマックスはいつも一緒だ。そうだね。よし、なんか楽しいことしようぜ。おう、帰ってきた。あれ？そういうことか、その後の話か。これはこっからクロエの、かあ、大ダメージにも程があんぞ。そういうことか。父親がいなくなり、そしてマックスもシアトル行っちゃって、でレイチェルと出会って、レイチェルもいなくなって、
わわで、マックスと再会したというかする前にだってあれだもんね。辛いどころの話じゃねえな。I'm sorry って書いてあんな。クロエ、マックスだよ。最後に一つだけメッセージを残したくて、最悪のタイミングでお別れをしちゃったから。もしかしたら私の声を聞けばそばにいるように感じられるかと思って。どうだろう。ごめん、バカな考えかもしれないけど、今一緒にいられるなら何でもするのに。考えてることを口に出すのは難しいよ。会って話できれば。でもきっとなれる。うまくいくよ。手紙書いて、電話して、クロエがシアトルにも遊びに来たら、これまでみたいに。本当に何も変わらないから安心して。今は大変だと思うけど、クロエは何も悪くないのに。クロエ、もし私がこっちに戻ってこなくてもずっと一緒だからね。たとえどんなに離れてても、ずっとマックスとクロエだから。いつもいつまでも大好きだよ。さよなら。いやー、これはまあでもねえ、クロエの一番の親友はやっぱりマックスだったね。うん。
まあ、この Life is Strange 1やって、そして Before the Storm やって、で、ボーナスエピソードもやってきましたけど、クロエがやっぱり一番強いんじゃないかなって思いましたね。精神的にも、まあ精神的にか、まあさっき話しましたけど、父親がいなくなったタイミングで、まあこの話でマックスもいなくなって、でレイチェルにね、レイチェルっていう、まあマックスの代わりとかじゃないけど、新しい友達、親友と出会って、そしてすぐにまたいなくなってしまうっていう、まあ本当に辛いことの連発、まあ浮き沈みがものすごい激しい人生、クロエにとっては。うん、クロエが一番強いな。精神的にもね、なんか弱いわけではないけど、まあでもね、お父さんがいなくなってマックスもこのタイミングでっていう感じだから、まあ裏切られたって、まあ思われてもっていうか、まあ本当はね、マックスがいなくなって、ちょっとまとめられないまとめられないけど、いや、とにかくクロエはね、強いね。うん、ああいうことが起きてもちゃんとね、いや、まあ不祥事は起こしてるかもしれないけど、心入れ替えてやってた。ただ退学してしまったとか、まあいろいろ本当にあって、いやー、まあ面白かった。 Life is Strange 1、 そして Before the Storm、 多分ここまでやって全部、うん、全部わか、全部、うん、全てわかったっていうわけではないけど、うまくまとまった感じはありますね。はい、ちょっと見ましょうか。あれ、見れない。あ、終われない。ボタンを押しても何も反応してない。ちょっと待って。あ、終了できる。スペース。あー、終わった、終わった。あ、特にあれ、結果はないのか。あ、戻ります。あなたの選択ないんだ。パラレルワールドって、まあ、よくわからんけど、はい。ということで、以上、Life is Strange 1、そして、Before the Storm、ボーナスエピソードまで全てやってきました。とにかく面白かった。2、絶対やります。はい。Life is Strange 2、絶対やろうと思います。ちょっとすぐやるかどうかわかりませんけども。そして、本当はトゥルーカラーズやりたいんだけどねっていうのはありますが、次は2やった方がいいと思うんで、はい。まあ2いつになるか分かりませんけど、またこれ実況シリーズでやれたらいいかなと思ってます。はい。以上です。お疲れ様でした。さよなら。I know.